ようこそカラスの力へようこそ。今回はザザンザザン、リクエストなんですけど、この黄色い石をリギアの水のみに敷き詰めて、水をまあひたひたにすると、リキさんは全部自ら出して捨ててしまうのかどうかっていう実験をやってみてほしいっていうリクエストあったんで、やってみたいと思います。じゃあ水に入れてみたいと思います。はい、でこれをひたひたにする言うてはったから、水をちょっと捨てなあかんのかな。水にひたひたに、で水にギリギリはまるぐらいにしたいんかな。でこれを元の場所に戻してあげると。で力さんがどうするかやねんけど、一応食いついてはいるみたいやけど、どうなんでしょう。おん、え、超えたやめた。どうした、うん、どうしたな。んで、何飲むん、どういうこと、どういうこと。ほんで終わり。なんかもう興味なくなったのかな。2個だけ上に出しましたけど、その後は全然何もしませんね。リギアンもやんぺですか。もうやめるの、終わり。はい、というわけで、今回の結果なんですけど、2つほどは最初に出しはったんですけど、それ以降は完全に興味を失ったみたいで、その後は何もしないっていう結果になりました。というわけで、今回は終わりにしたいと思います。で、今回、まあ、リクエストでこんなんやってほしいっていうのでやったんですけど、他にもまた何かあれば、こんなんやってみたらどうっていうのあれば、コメントでいただいたら、また やれることであればやってみたいと思うんで、もし何かあればコメントにいただけたらと思います。というわけで今回は終わりにしたいと思います。どんくさいな、リキヤン。じゃあな、リキヤン、お疲れさん。リキちゃんです。最後まで見てくれてありがとうやで。もしよかったらグッドボタン押しといてや。チャンネル登録もお願いします。あとコメントも大歓迎やで。